これバラして修理しきらん。プラグ1番2番よう焼けております。
何を作っているんですか。何こういう返事はね、無視した方がいいってね、なんかね、警察の授業とかでよく言われたような気がする。警察の授業、うん、なお前、お父さんに向かって、うーん、お父さんにそんなこと言うと、あ、よかったね、はい、よかったね、あ、なんか入れると、お父さんって言って、あ、おじいちゃんどうした、おじいちゃん、人前でおじいちゃんって言うねよ、体が入りませんよ、ナイス、それ量すごくない、それ一人前です、そんなに食べると、お前うんこ製造機やね。全然無反応。ヒューズ、こんな感じですね。ヒューズがどんなのか。結局怪しいのはここ。妖怪ヒューズが切れ取ります。さあ、戻ってきたか、うん、戻っては来たね、キーシリンダーがあるため、キーシリンダーのかしら、キーシリンダーのかしら、電源は戻ってきましたが、キーシリンダーが、キーシリンダーがダメです。あらあらあら、やばいな、なんでそこ明るいって、俺、あー、電気置いてる、おい、そうなんですよ。真ん中はプラスネジで止まってる、このネジ1本っていうのがさ、昔の狭いとこ入っておけんさ、何本かな、後期の方がやっぱヒューズボックスは丁寧な場所、ガチよ、ガチガチガチ、もう、うん、ここでこれヒューズ3本やろ、ヒューズ3本で
3本やけど、ウズボックス出てこん。あ、来た来た来た。あ、戻った戻った。もうエンジンかかるわ。はい、こうやってね。最初はこうやってね、ついとったのが、走ってたらどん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 こうぐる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 ぐらぐら。これが良くないって。燃料ポンプが外れてきてます。アースの年寄り笑かすこの車やりかんねんこれアース不良になる詰まっちゃうだよ。あ、ポンプ回りよらんよ。もう一回ポンプ回りよらんよ。あ、そうで俺すぐさっきその中抜いたんよ。忘れちゃった。You got to my head. Wanna play.
シリンダーがもうダメ抜けてる。妖怪ヒューズが一応切れてたので隣から移して移行しました。それと ACC とバッテリーからの配線がひとまとめになってるんで、ちょっとバッテリー上がってしまいます。配線引き直したいと思います。これでついた。で、キー切って、はい、切れた。燃料ポンプの配線がなんかこうナイアガラのようにこう上にぶら下がってたんですけど、これから取ってるんですよね。ここのホイールからで、ホイールから電源を取って室内に持って行ってスイッチを介入して、これさえ戻ってきて、これ戻ってきて、あのスイッチが入り切りできるようになってたんですけど、こうだと思うじゃない。本来はこうつ。燃料ポンプの中からもゴミがガサガサ出る。あ、ダメや。一回修理してもタンクを修繕せん限りもういたちごっこやろうと思います。すごい。わあ、こんなん初めて見た。ここまで出るか、相当走っとんよね。まだカビのカスが沈んでる。うわぁ、サビ色。マジや。交換。バルブを交換します。
道は登ってます。タコメーターがないんで回転数は分かりませんが、まあ50キロぐらいでシュンシュン登ってるから、まあ大丈夫やろうと思います。新品、新品です。よし、ああもう全然違う、美しさが違う。